そのゴムは難しい。オンリーで本とは違うんです。めっちゃ関東の字全然難しい。黒ってない。ザムス。パクさん。はい。じゃあちょっと説明しますね。先生の前に。基本まず単竿から説明します。単竿パンチ打ってきました。これが単竿ですね。パンチ。これが単竿。で次ボンサパンチ。これがボンサですね。これがボンサ。次ホックサパンチ。これがホックサ。その次ザムサ。これがザムサ。その次ジェッキウィンパンチしてる。これがジェックウィンね。その次パクサ。次パクサ。これがパクサです。覚えましたか？パクサ。パク。タン。でボン。ボン。でホック。でサム。ね。ジェッキウィン。パクサ。っていうことですね。こんな感じです。俺もこの空気に耐えられない。すぐ次行きたくないけど、必ずそうなんです。そうだ。いや、だからこう分かったような分からんような感じでしょ。で、ここに立ってる人はすごく辛くて、それが。まずタンは。裏トレーニングをしていますね。これからやると思いますけど。じゃあちょっと2人組でやってみてください。じゃあ前の5行で誰かがペット。いや全然違う。また全然違う。大丈夫です。あ、交渉か。まだラストやってる。あ、同じよ。だからやってる人。からやってる人。ボンさん。